こんにちは、隙間のリリーです。メディアのためのハワイ語ミニ講座よろしくお願いします。今日は私が担当することになった雑誌の連載についてご紹介したいと思います。イカロス出版から出ている素敵なフラスタイル、この雑誌にですね、隙間のリリーのハワイ語文法をテーマとする連載が始まったんですね。言葉がわかると表現力が上がるメデで学ぶフラダンサーのためのハワイ語。編集部の方が素敵な連載タイトルをつけてくださったんですけれども、第1回目は方向詞を取り上げてみます。方向詞というとハワイ語には4つ。語り手に向かってくる舞、そして語り手から離れていく悪、下向きの違法、上向きの愛。ただ違法の下向き、愛の上向きっていうのは単に物理的な方向を表すというのではなかったり、舞と悪にしても、例えばイケ舞という時とイケ悪という時で語り手が何かを見ているという事実は変わらないなんですけれども、悪を使うか舞を使うかでその眼差しのあり方が微妙な違いが表現されている、そんなフラダンサーにとってはとってもその違いが重要かなと思われる方向詞なんですけれども、そのあたりをメデの歌詞を紹介しながらサクッとまとめている、そんな内容になっています。 YouTube でお届けしているメデを読むためのハワイ語ミニ講座とは違って、活字で内容を追うことができるので、こちらも勉強になるんじゃないかなと思うので、よかったらチェックしていただけたら嬉しいです。メディアのためのハワイ語ミニ講座終わります。